はい、獅子座の皆さんこんばんは。アストロカウンセラーの田原です。いつも動画のご視聴本当にありがとうございます。今回は5月1日から20日頃までの星の解説とタロットリーディングをさせていただきます。よろしくお願いします。5月1ヶ月の星の解説をした動画が他にもありますので、12星座共通になりますけれども、よかったらそちらもご覧になってみてください。はい、じゃあ一緒に見てみましょう。お願いします。はい、戦車の逆、ワンドエース逆、ソードエース、ジャスティス逆、タワー逆、カップの5逆、そしてワンドの3、はい、気をつけることや対策がフールの逆とカップの8とオラクルは、はい、節制です。なるほど。なるほどね。今星で見るとやはり5月の20日頃までっていうのはとっても自分の世界が開かれているっていう時で、これは4月の後半の時にもお話ししたんですけども、とにかく世界というか社会環境、自分がいる環境ですね、特にお仕事だったりとか人脈だったりとか外の世界が明るいよっていう時なので、自分がすごくその外に向けてのエネルギーを発信しやすい時だと思っておいてください。でさらに火星というね、バイタリティとか戦っていく力とか切り開いていく力っていうのも、5月のね19日までっていうのはお羊座にあって、すごく獅子座さんの可能性を遠くに広げているみたいな、もっと高くというか広範囲にこのエネルギーを使うぞみたいな感じで応援はしてくれてるんですけれども、ただですね、カードで見るとやっぱり少し戸惑う気持ちというか、内側の感覚と外で流れてる感覚とのギャップっていうのがあるのかなって感じがしました。そうね、なんて言ったらいいのかな。一つ覚えておいてほしいのは、やはりこの4月のね26日以降っていうのは、仲間との関係性とか自分が見ていた世界観がよりもう少しちょっと違った形でバージョンアップするよっていうお知らせの流れの中にいるので、今もしご自身が思うように進めていないとか、どうしようって思いがあったとしても、どちらにしても迷ったところでどうであったとしてもちゃんとうまくいってますからねっていうことを言われてるので安心してくださいね。でちょっとカードで見た時に今の星の流れと内側のギャップっていうのは何なのかなっていうのを見た時に、なんだか入り口がやっぱり戦車の逆で、戦車っていうのはもうどんな道でも進んでいくよみたいな、すごい馬力なわけです。でもそれをちょっと一つのことだけに集中できないっていうのかな。やっぱりいろんな他にも頑張らなきゃいけないことがあるとか、例えばお仕事頑張りたいけど家のことがあるとか、仕事でもこっちやりたいけど自分のこともやりたいんですとか、いろいろエネルギーが分散されているような感じがして、どこに集中していいのか分かんないみたいな、そういった戸惑いなのかなと思いました。で何を今選択するかっていうのは本当に自分次第で選べるもので、ただどれを選んだとしても今勢いはあるからねっていうことなんですね、うちの流れとしては。その戸惑いなんだろうなと思いましたし、なんとなくせっかく今いい運気が来てるならもっと頑張らなくちゃいけないのに頑張れないみたいな、そういった戸惑いもあるかもしれません。これはですね、例えば太陽というね、今ちょうどその5月の前半っていうのは、太陽が獅子座さんの社会を照らしてくれていますが、太陽がどこを照らすかっていうこと以前に、木星というものすごく大きな発展拡大のエネルギーが獅子座さんの人生そのものを整理しようとしているっていう動きがあるんですね。でこれは12年で1回巡ってくるものなので、特にね今年の後半から獅子座さん自分のエネルギー出すよっていうその前に、ちょっとこれまでのことをねぎらってちゃんと収めていこうっていうエネルギーがあるわけです。でそっちのエネルギーの方がある意味強いんですね。その12年周期で流れているこの大きな流れで整理していきましょう、終えていきましょう。本当によくやりましたよ、頑張りましたよということで整理して置いていかなきゃいけないこのエネルギーの上で、でも今は自分の社会や世界が照らされてるよっていうことなので、どっちのエネルギーが強いかってやっぱ終えるエネルギーの方が強いわけです。でそうなった時に今せっかくいいから何かを頑張ろうって思っても、今までのように今までのものをじゃあもう一回頑張るとかっていうよりも、
そのもの仕事に対しての向き合い方だったり、自分の人生の第一優先だったりとか、何を基準にやっていくかっていう自分の価値観だったりとか、そういったものっていうのがすごくやっぱり整えられている時だと思ってください。だからこそやりたい気持ちもあるし、頑張りたい気持ちもあるんだけど、何を優先させればいいのかがちょっとわからないみたいな感じもあるかもしれませんし、そのわからないまで、進んでいくと、例えば自分がやりたいことが3つあるとしますよね。そしたら一つの A というものだけに集中したいけどできない、で B もやらなくちゃいけないし C も絶対外せないんですよってなった時に、じゃあ A はうまくいったとすると C がうまくいってないみたいな、そういった気持ちになったりとかして、何かに関してはやっぱりダメだったとか、自分にとってダメなんか思っていたものと違うみたいな感じがあるんです。ここでタワーが出てるから。で特にタワーの逆なので、自分がダメにしたとかではなくて、状況的にもうそれは進めないんだみたいな、そういった感じです。でそのことに関して少しがっかりする気持ちもあるけど、どこかでそれで良かったんだっていう気持ちとか、やっぱりなみたいな気持ちもあると思いますよ。要するに例えばこのカップもまさにそれを表していて、カップが5つあるうちの3つが倒れているんですが、逆位置で見ると5分の3の可能性は生かされているっていうことなんですね。でも5分の2は何かを手放しているっていうことなので、それに対してのちょっと残念な気持ちもあるけど、でも5分の3はいいわけだしなっていう納得いく気持ちもあるんです。そしてそこから、さっきの5分の3の可能性を伸ばしていくっていうような未来に対しての希望のあるカードも出てるんですね。ただ何を選ぶかっていうところですごく惑わされてるんだろうなと思いますし、対策のところで出てるのがやっぱりここでフールという逆のカードやカップの8っていうのはすごく分かりやすくて、カップの8っていうのはこれまで大事だと思っていたものを置いて、本当に自分にふさわしいものを探しに行くっていうカードなんですね。なのでこれまでとは感覚が違ってきてるはずなんです。でさらにフールっていうのを一回ゼロに戻すとか、もう一回リセットするみたいな感じがあるので、気持ち新たにするっていう感じもあるかもしれません。なのでこれまでは何か自分が目標としていたものに対してご利用しして自分をプッシュしてストレスをかけてでもやっていくっていうのではなく、やはりここから何かを終えて切り替えていくっていうその流れの中で、やっぱり何かを手放すんだろうなっていうふうに思います。でもその方がいいと思いますよ。結果としてはその方が自分にとってバランスが取れるとか、はっきりすることによって自分は集中できるとか、例えばその3つあったうちの1つをやめることによって2つのバランスが取れて、うまくそれを統合させていくことができるとか、そういう感じで、これはとても天職っていうとてもダイヤル感のいいカードがオラクルとして出てるので、今この時期に起きてることっていうのは非常に素晴らしいことなんだけど、ちょっと表面的には想定外のこともあるかもしれないなって感じで思いました。ちょっともうちょっとだけ見てみようかな。再生ですって、やっぱり、ね、タワーに死神の逆が出てるっていうのは本当よっぽどそうかみたいな気持ちとか、本当に気持ちいい、なんでしょうね、脱皮って感じですね。これはちょっと残したまま行くとかじゃなくて、もうそれやめるって言ってやめてすっきりするみたいな、そんな感じです。そして何か壊れてしまうということではなく、表面的なものをなくすことによって本物のものが芽吹いてくる、再生するっていう感じですね。ありがちですよね。人ってやっぱり今の自分で、例えば自信がなかったら今の自分でできることをやろうかなと思って行くけど、本当は本心ではもうちょっと違うことやりたいと思っていたとして、でも無理だからって言って違うものを選んでいたけど、やっぱこういう時期にもう本当のもの、真実に沿ってないものはやめていきましょうっていう流れがあるから、じゃあもうやめますって言ってやめて、真実の方に導かれていくみたいな、そんな感じです。ちょっと人間関係見てみますね。お仕事のこと見てみます。すいません、ちょっと仕事いきます。カップの2、ソードの2、ワンド6ということで、人間関係いいですよ。非常に人間関係じゃなくて仕事を通しての人間関係もいいです。なので人と紹介もらえたりとか、
交渉したりとか、お仕事でチームでミーティングしたりとか、そういうのは非常にいいですね。で、その12星座教授のところで言ったんですけど、5月11日あたりがキーだよっていう、鍵だよっていうふうに言ったんですが、獅子座さんにとってはこの5月11日っていうのは、自分がどう見られてるかっていうことを、いかに手放せるかっていう感じがしますね。実際この時期ね、5月の前半っていうのはその太陽も金星も木星も、手をつないで応援してくれてるわけですけど、そのエネルギーっていうのは獅子座さんにとっては本当に自分が自分らしくこれで仕事でも社会でも友達関係でもやっていけるよっていう、仲間がいるよっていうようなエネルギー、すごく優しいんですけど、自分だけが自分のことをどう見てるのかっていうところですごく他者から見られてる自分像だったり理想の自己像だったりっていうものを気にするあまり、その新しい波に乗っていくっていう時に躊躇するっていうのかな、そういうのもあるかもしれませんね。とにかく、自分で見てる自分像なんて全然正しいわけじゃないので本当になので、今のこの流れにありのままの自分で乗っていくっていう感じがいいと思います。できると思いますよ。それが仕事でも生かされるなっていう感じです。とてもその人間関係仕事上での人間関係がいいのに、どこかで自分では心を閉ざしてるっていうか、あんまりぶれないようにしようとか揺さぶられないようにしようとかっていう風にして、自分から自らというよりも他者から来る評価だったり仕事上のね成果っていうのを待ってるって感じもするので、実際それはいい話は来るんですけど、なんだかどこかでやっぱりその自分を傷つけたくないという思いからなのか、待ってるなって感じがしました。でも仕事今はすごくね、星ではどうぞどうぞっていう時だから、自分らしく自分の好きなようにされたらいいと思いますよ。でそしてそれは通じやすいと思いますよ、とってもね。で、人間関係見てみますね。人間関係、ペンタクルスのナイト、ペンタクルスの4ですね。運命の輪ということで、人間関係も普通のねプライベートな人間関係もいいですよ。何かちょっと温めていきたいっていう関係性があるのかな、ここからつながっていきたいっていうものがあるのかなって感じがします。これはでもとてもいいです。今星で見ても金星という社交性とか愛情とか友達とかね、そういうのがグループとか団体とかコミュニティっていうところに入っているので楽しいと思いますよ。特に19日ぐらいまではね。なのでそこから生まれる何かっていうのもとてもいいし、それを大事にしていきたいなって感じがありますね。とてもいいものに巡り合えるんじゃないでしょうか。特にコミュニティとかそういうサークルとか一つの団体みたいなところで、ここ好きみたいなところに入れたりとか、そこでの人間関係の中で自分が生かされてる、認められてるっていうふうに感じたりとか、大事にしていきたいって感じがあります。育てていきたい関係があるのかなって感じがすごくしますよ。いいですね。また別でね、ラブメッセージ本当に取ろうと思ってるんですが、ちょっとかなりスケジュールがきつきつで間に合うのかなって今思ってるとこなんで、でも取りますから少々お待ちくださいね。はい。ということで最後にもう一枚オラクルカードを引いてみたいと思いますが、ここまでの流れで何か参考になったよっていう方はぜひいいねボタンやチャンネル登録やコメントで教えてください。はい。では1枚ね、獅子座さん、これかな、どうですかこのカード。明るいカード出ましたね。皆さんもご自身の直感でメッセージ受け取ってくださいね。いいですね。とにかく楽しんでっていう感じ。本当に自分の好きなようにやっていいんだよっていうね、そんな感じがしました。はい。ということで今回もありがとうございました。またすぐにお会いしましょう。失礼します。